ビビちゃん、ビビちゃん、いい子してた。いい子してた。今日は何の日でしょうか？わかんない？今日はママの誕生日だよ。おめでとうは？ありがとう。美味しいもの食べたいね。ね、何食べに行こう？いかんけど。ビビちゃん何が好きかな？ケーキ食べる？ケーキ食べる？食べる？クリーム大好きだもんね。クリーム大好きだもんね。ねえ、知ってるよ。